こちゃん。どうも、トカゲのテンです。今日はな、またお家にいてるお友達紹介するわ。見て、わかるこれ。ほら。ほら、袋ももんがって言うねん、これ。顔出してるやろ？この子は、男の子の名前は、コタロウって言うねん。で、モルフは、ホワイトフェイスっていうモルフらしい。で、男の子はな、頭のてっぺん見てこれ、ハゲてくんねんて。おもろやろ。で、コタロウは、お母さんのお腹の袋から、1月の末ぐらいに出てきた子なんやって。で、これ、お家に来た時の写真。めっちゃ可愛いやろ。な。ほら。出てみのんねんで。可愛いやろ。で、こっちの子は女の子で、名前はコモモっていうねん。で、この子はノーマルなんやって。普通の子。ま、女の子は頭はげてないねん。で、この子はお母さんのお腹の袋から12月に出てきてんて。だからちょっと子ももの方がお姉さんやねん。ほら、これ見て。かわいいやろー。うち来た時の写真。なあ、かわいいやろー。お家には子ももの方が先に来てん。で、その1ヶ月ぐらい後に、コタロウが来てん。でもその来た日から同じ部屋の中でいてんねんけど、なんかもう仲良くしてくれてるねん、この二人。なあ。ずっと遊んでるわ、夜は。で、これほら。見て。仲良く水飲む。仲良く。めっちゃ取り合いしてるやん。これ。ほら。めっちゃ飲むな、ほんで。早っ。飲むの早っ。コタロ鼻になんかついてるし。ほら見てこれ。水めっちゃ飲むねん、これ。あ、でもこのお部屋でな、もう最初からずっと一緒にいてんねんで。で、おばあちゃんに写真見せたら、なんやこの猿って言ってた。猿ちゃうでって。桃がやでって言ってたわ。で、これな、ほら見ててや。最後な。ほら、ちゃんと仲良くお家帰っていくね。これお家。じゃあまた、この子たちがご飯食べたりしてるとこもなんか面白いみたいやから、また今度見せるわな。で、てんちゃんはな、なんかベビーちゃんたち生まれてからさ、パパとママさ、もう全然てんちゃんのこと構ってくれへんね。りくちゃんも言うてた。もうな、忙しいのわかるけどさ、もうちょっと構ってほしいわ、マジで。だから今もうな、てんちゃんこれ振ってくされてな、お家の中入ってあったねん、これ。もうこれ見て。ほら。うん、亀やんって。亀みたいやんって言うてるわ。誰が亀やん。ほんまに。じゃ、今日もありがとうね。バイバーイ。